脳が直接ネットにつながる。ニューラリンクが2026年に高量産へ思考で操作する脳チップが日常を変える日が近づいている。現実か妄想か、ありえない未来を科学で実現可能な話として解説するチャンネル。こんにちは、生き残りタイマンです。こんにちは、疑い担当疑いまなこです。ニューラリンクってイーロン・マスクの会社でしたっけ？惜しい。イーロン・マスクと脳神経科学者やロボット工学の専門家などで共同設立した脳とコンピューターを直接つなぐブレインマシンインターフェースを開発しているアメリカの企業です。脳に極細の電極を埋め込んで脳の神経信号を読み取る思考でデバイスを操作だけでなく、将来には書き込む脳に情報を送ることも目指しています。脳に読み取り、脳に書き込み、イーロンさんはすごいことをしようとしてますね。全自動手術ロボットと低侵襲技術、壮大なお話ですが、頭にチップを入れるってちょっと怖いな。手術をロボット主導でほぼ全自動化することで、時間も短い。従来は硬膜を切開する必要がありましたが、新方式ではロボットが硬膜を直接貫通して極細スレッド、糸状電極を、脳内に挿入可能になりました。これにより手術の侵襲性が大幅に低下します。メリットが大きくなる技術になってきてますよ。技術的進化で世界人口の 99% の頭蓋、脳の形状の違いに対応可能にもなってます。この手術してくれるロボットはお医者さんなの？いい質問ですね。この手術をしてくれるロボット R1 リビジョン10はお医者さんではありません。ロボットは超精密な道具、作業員のような存在です。そうなんですね。手術は実際どんな感じで行われてるのですか？手術は人間の脳外科医プラスロボットのチームで行われています。人間の脳外科医がやる主な仕事は、患者の頭を切開する、小さく頭蓋骨を開ける、手術の全体を監督管理する、最後にインプラント本体を固定して傷を閉じる。こんな感じです。ロボットがやる主な仕事は、髪の毛より細い極細スレッド、電極を1本 1.5 秒という高速で脳に正確に挿入する。血管を避けながら脳の深い部分に精密に針を入れる。これは人間の手でほぼ不可能な精度と速度なのです。つまり一番難しい精密な部分をロボットが担当し、人間の意思が全体をコントロールしている形です。2026年ニューラリンク大量生産開始。それでは最新の動きからいきましょう。疑いながらしっかり聞きます。どうぞ。去年の12月末、イーロン・マスクが X に投稿しました。ニューラリンクは2026年に脳コンピューターインターフェースデバイスの大量生産を開始し、手術手順を合理化し、ほぼ完全に自動化されたものに移行する。大量生産っておにぎり工場みたいにポンポン作るってことですか？そんな勢いで普及するものなんですか？最初は医療用途が中心です。ただ、量産体制が整うことで価格と普及速度が一気に変わる可能性があります。思考によるデバイス操作の現状。なんと2026年1月時点ですでに21人の重度麻痺や ALS 筋萎縮性側索硬化症患者を対象にインプラントを実施しているんです。思考だけでカーソル操作、キーボード入力、ロボットアーム制御、音声復元の臨床試験も進行中なんですよ。もう実施してるの？臨床試験も進行中ってどんな感じなんですか？最も進んでいるのが思考だけでカーソル操作で、手や指を動かそうと思うだけで画面上のカーソルを高速精密に動かせるんですね。インターネット閲覧、動画視聴、ゲーム、論文注釈など1日10時間以上使う患者さんもいるみたいですよ。すごいですね。不自由をカバーしてくれるのはとても良いですね。ゲームまでできちゃうなんて映画の世界みたい。そうですよね。発話ができなくなった患者さんの思考をリアルタイムで音声、本人の声に近いクローン音声に変換することもできるんです。デモが公開されてるんですよ。それはどんな仕組みでそうなってるんですか？患者が話したい内容を心の中で思う、想像するだけで脳の言語、発話関連領域の神経信号を読み取るんです。その信号を AI が即座にテキストに変換して合成音声、本人の声に近いクローン音声で出力するという仕組みですね。口を動かさず、声帯を使わず、思考だけで話すことが可能というわけです。
2030年から2045年、医療から能力拡張へ。2030年頃にはイーロン・マスクの大胆予想だと100万人以上の人がニューラリンクを入れている可能性があるとのこと。まずは医療現場から変わっていきます。賛否ありそうな大胆予測ですね。病気で苦しんでいる人の生活が変わるなんて素敵な技術だけど、健常者にはいつ頃来るんですか？ 2030年頃には健常者も使える拡張版が出てきそうです。今のニューラリンクは脳の信号を読み取るのがメインですが、脳に情報を直接書き込むことで知識、スキル、体験などを高速でダウンロードできるようにすることができているかもしれません。難しい勉強をするとき、この内容を理解したいと頭で頼むと、必要な情報が整理されてスッと入ってくるイメージです。脳にインストール？容量不足ですってエラーが出たらどうするんですか？実は人間の脳の容量はとんでもなく大きいのです。科学的な推定では人間の脳の記憶容量は約 2.5 ペタバイト。想像できますか？ 2.500 万ギガバイトと言われています。これは現代のノートパソコンやスマホのストレージとは比べ物にならないレベルです。なので、ある程度の知識をインストールできたとしても、すぐに容量オーバーになるようなことは現実的ではありません。2035年から2045年になると、会議で言葉を話さずに思考だけで情報を共有したり、記憶をバックアップして忘れにくくなったりします。話したい内容を心の中で思う、想像するだけで、脳の言語、発話関連領域の神経信号を読み取るんです。全員無言でニヤニヤしながら会議する光景、ちょっと怖いんですけど、それ本当に人間の会話と言えるんですか？情報の速度と精度は上がります。ただ、言葉で伝える文化をどう残すかは技術とは別に社会が決める話ですね。自動化工法による安全性の確立。2026年のポイントをまとめると3つ。1つ目、高量産体制の確立。2つ目、手術ロボットによるほぼ全自動化。3つ目、脳の膜を傷つけない細い糸を通す新技術。この3つが同時に進んでいます。ロボットが頭をいじって量産ってテスラの車の組み立てラインみたいな感じで手術されるのですか？精度はそれ以上です。人間の外科医によるばらつきを排除で安全性制度の標準化ができる。手術時間の劇的短縮でコストダウンと患者負担軽減などのメリットがあります。2050年、思考が具現化する世界。さらに先、2050年以降を想像してみてください。朝起きて今日の予定を最適に組んでと考えるだけで AI が1日のスケジュールを完璧に提案してくれる。今日の献立をレシピとともに出してくれる。そんな未来楽しみですね。創作の時、頭に浮かんだイメージをそのまま形にできます。記憶もバックアップして大切な思い出を鮮明に保てる。記憶のバックアップか。認知症が進んだ方が昔の思い出を鮮明に思い出せるなら、家族にとっても大きな意味がありますね。その通りです。医療から始まって日常に広がっていく技術です。未来への歩み。技術は道具です。使う側が主導権を握り、自分にとって意味ある使い方を選ぶことができる。それが大事だと思ってます。今日は怖さと希望が半々でした。生き残りタイマーは自分では入れてみたいですか？必要になったら迷わず。まなこさんは？入れたさと恐怖とで私はしばらく様子見ですかね。でも否定はしません。情報を武器に賢く未来を歩みましょう。賛成です。絶対に生き残れ！皆さんはどう思いますか？この未来希望だと思いますか？それともまだ現実味はない？コメント欄でぜひ皆さんの考えを教えてください。内容が面白いと思ってくれた方は高評価、チャンネル登録してくれると嬉しいです。次回も一緒に未来を疑いながら楽しみましょう。それではまた次回の動画でお会いしましょう。